こんにちは。今日は撮影の裏側をご紹介します。雑誌の撮影でボディケアとかパーツケアの紹介をするんですけど、今その準備をしています。今メイクしていただいてます。仲良しのメイクさんとのおしゃべりの時間は撮影前のリラックスタイムです。毎回近況報告しつつコスメのことなんかも聞いています。スティック、あ、ファンデーション、これはちょっと暗めのやつを、うん、シェーディングみたいな、いや、あ、これは普通のファンデなんだけど、コスメデコルテの、へえ。でも、てかモネちゃん肌白いから本当はこういうのがあるんだけど、これだとちょっと色が濃くなりすぎるから、ただのファンデのちょっと濃い色にした。へぇー。で、今閉めた。そう、すごい。プロの方がどんなものを使っているのかっていうのはすごく気になります。貴重な情報源です。マスカラのお湯落ちがいい。お湯落ちが一応よくて、一応自分でも持ってきたけど、うん、何でもいいよ。じゃあ自分のにしてる、うんうん、昔からマスカラは現場に自分で持って行ってます。コスメだけじゃなくて飲み物や食べ物なんかもこれというものがあったら必ずお守り代わりに持って行ってます。あ、今日は体を結構露出をします。体のケアのページなので露出をします。今ちょっとこんな細い着替えます。こっちがいいじゃん。日本のお茶があるの結構高いんだけど、うんうん、私にしては高いなと思うんだけど、それだけ衣装に着替えるとだんだんスイッチが入っていきます。変えるお茶ですごい良くなるから、うん、撮影中は何を求められているのか察知したいなと集中しています。皆さんがせっかく綺麗に仕上げてくださっているので、自分が最後堂々と被写体としていい表現ができたらいいなと考えています。衣装を綺麗に見せるファッション撮影とは違って、今回は自分の体だけで表現するというお仕事だったので内心ドキドキしていました。ですがスタッフの皆さんのおかげで素敵な写真が撮れたんじゃないかなと思っています。ページの中でも私の私物とか紹介しているので、視聴者の皆さんアンドロージー7月号見ていただけたら嬉しいです。また感想お待ちしています。それではまた。